新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は桜号鹿児島中央行きです。途中の停車駅は福山、広島、新山口、小倉、博多、新鳥栖、久留米、新田原、熊本です。熊本を出ますと終点鹿児島中央までの各駅に停まります。この電車は全席禁煙となっております。